皆さんこんにちは。1998年に放送された反町隆史さんが主演を務めるドラマ GTO、 主人公鬼塚栄吉役の反町さんと冬月あずさ役の松嶋菜々子さんは、この共演がきっかけでご結婚されたことで、当時は大きな話題となりました。ドラマの視聴率は初回 26.6%、 最終回の最高視聴率は35.7% で、一番低い回でも 24% 以上と、今では考えられないような高視聴率を獲得。反町さん自身が歌うドラマ主題歌のポイズン、言いたいことも言えないこんな世の中は、が赤ちゃんに聞かせると泣き止む歌として SNS 等を中心にトレンドに上がったり、2024年春には26年ぶりに新作スペシャルドラマとして復活が決定するなど、放送終了後四半世紀が過ぎても未だに根強い人気があります。主役のお二人は現在でも映画や舞台、テレビや CM と大活躍されていますが、生徒役だった方たちは現在何をされているのでしょうか。そこで今回は反町隆史版 GTO の生徒役だった方たちの現在についてご紹介します。小栗旬さん、クラス内でのいじめに耐えかね、学校の屋上から飛び降りようとするほど苦悩する吉川昇役を演じた小栗さん、現在では日本を代表する人気俳優の一人となりました。当時は15歳で体も大きくなく、今の姿とはかけ離れていましたが、このドラマに出演していた時期に身長が伸びてきたそうです。2005年に出演したドラマ花より団子の花沢類役で注目を集めた小栗さんは、2007年の花盛りの君たちへ、イケメンパラダイスでその人気を確固たるものにしました。その後は多くの映画やドラマに出演をし、2021年にはハリウッド映画ゴジラ対コングでハリウッドデビューも果たし、2022年には大河ドラマ鎌倉殿の13人で主演を務めています。2023年6月には所属事務所のトライストーンエンターテインメントの代表取締役社長に就任し、俳優業との二刀流で活動することになりました。奥様は女優の山田優さんで、2012年3月14日に婚姻届を提出し、2022年春までに4人のお子さんに恵まれています。キラリさん、家庭内別居をしている家庭の一人娘の水木奈々子役を演じたキラリさん、教師である鬼塚栄吉を下着姿で誘惑するシーンは大きな反響を呼びました。 GTO 出演後の2000年に20歳で子宮頸がんに罹患したために治療に専念、2003年に一旦復帰するも、その後再び活動を休止し、世界各国の学校に通うなど、いろいろな国を転々とする生活を送ります。その後25歳で台湾に活動の場を移し、モデルや CM を中心に活躍。2008年には映画プロデューサーの台湾人男性とご結婚されています。2度の流産を経て、3度目の妊娠時には子宮頸がんが再発、すぐに手術の必要があるという深刻なものだったそうですが、手術を受けると出産できる可能性が低くなるため、どうしても産みたかったキラリさんは手術をしない選択をし、無事男の子を出産。そのお子さんも2023年に14歳と立派に成長しているようです。そんなキラリさんは現在メキシコで生活しているそうで、お母さんのような存在の大家さんとお出かけしたり、スペイン語を学んだりしているそうです。ブログによれば、子育てと仕事を両立しながら活動しており、芸能事務所は台湾にあるオフィス303に所属。台湾を中心にモデルや歌手活動をしています。池内博之さん、スポーツ万能、成績優秀な生徒で、鬼塚栄吉をいじめる生徒たちの首謀者の一人、村井邦夫役を演じたのは池内博之さん。2004年の大河ドラマ新選組や2013年の八重の桜など、 GTO 以降も多くのドラマに出演。彫りが深い池内さんは、
お母様がエルサルバドル人で珍しいタイプのハーフなのだそうです。当時はご本人がハーフと公言していなかったため、すでにカミングアウトされた今でもこのことは豆知識化されていたりします。中村あいみさん、小栗旬さんが演じた吉川昇をいじめる相沢みやび役を演じた中村あいみさん、このドラマをきっかけに一躍脚光を浴びた中村さんでしたが、2001年7月に発売された雑誌ブブカに掲載された内容が原因で所属していた軽音から解雇されました。その後ブブカの出版社を名誉毀損で訴え勝訴しています。以降事務所を転々としてドラマや映画にも細々と出演していましたが、テレビドラマは2013年11月放送の相棒シーズン12第7話の出演が最後、映画も2014年3月に公開された劇者かじれな熱愛中以降は出演作がなく、2015年頃までは芸能活動をされていた形跡がありますが、それ以降の活動がないことから芸能界を引退した可能性が高いです。山崎裕太さん、仲間と共にカツアゲをしたり鬼塚英吉をはめようとする渡辺勝役を演じた山崎裕太さん、3歳の時にスカウトされており子役やチャイルドモデルとして活躍。1988年の7歳の時からはあっぱれさんま大先生にも出演しブレイクしています。現在もドラマや映画舞台で活動しており、2023年7月1日放送のフジテレビ特別番組あっぱれさんま大先生2023同窓会スペシャルでは企画を担当しており、旗振り役として一期卒業生12名の出演も取り付けて大きな話題となりました。窪塚洋介さん、天才生徒で教師いじめの黒幕菊池義人役を演じたのは窪塚洋介さんです。高校生らしからぬキャラクターに入り込んだ演技を見せ、独特の雰囲気を醸し出していたことから、その存在感はかなりのものがありましたね。その後2000年のドラマ池袋ウエストゲートパークに出演し大ブレイクを果たし、映画ゴーヤピンポンなど数多くの作品で主演を務めています。2004年のマンション転落事故は当時大きな話題となりましたが、2015年12月にレゲエダンサーのピンキーさんと再婚。現在も映画に多く出演されており、2023年5月には2006年に芸能界デビューをしている長男のアイルさんとザ・スーツカンパニーの屋号変更発表会での親子初共演を果たしており、情報番組などで話題となりました。黒田美希さん、何をやらせてもトロい女子高生のトロコこと野村智子役を演じた黒田美希さん、 GTO 以降もドラマや CM に出演され、特に有名企業の CM に引っ張りだこで資生堂やセブンイレブン、マクドナルドやパナソニックなど誰もが知る企業の CM に出演していました。その後は2002年に引退。ファンサイトもあったようですが、引退と同時に閉鎖されています。引退理由も健康上の問題なのか、学業などの別の理由なのかも明かされていませんが、引退したのが23歳頃ということで、もしかすると芸能活動は大学卒業までと決めていた可能性もあります。黒田さんの芸能活動は1998年から2002年までの約4年間で、 SNS もされていないことから完全に一般人として生活をされていると考えられます。徳山秀則さん、仲間と共にカツアゲをしたり悪いことをして鬼塚をはめようとするも失敗する依田健二役を演じた徳山秀則さん、 GTO 出演以降は仮面ライダー兜やエンジン戦隊ゴーオンジャーなど特撮ものに多く出演されています。近年はあまりテレビで見ることがなく引退説も流れていましたが、現在は舞台やミュージカルを中心に活動しているようです。引退説浮上はおそらく所属事務所の退社が理由のようで、2016年に個人事務所を立ち上げていますが、その事務所も2019年に離籍してアバンセに移籍し、
2022年3月には HIJ カンパニーへ移籍しています。白川みなみさん、一時は退学の危機に直面するも鬼塚英吉に助けられて学校に通えるようになる生徒、大島千佳子役を演じた白川みなみさん。ちなみに GTO がデビュー初作品だったそうです。芸能事務所イノセントに所属していましたが、2003年11月以降はフリーとなり、その後もビスタ、アイルと転籍し、小劇場での主役級女優、CM モデルなどとして活動していました。2009年5月に入籍をされ、翌年11月13日に男の子が生まれたことを白川さんの自身のブログで発表。以降は子育てに専念しているためか、あまり目立った活動はしていません。林智香さん、大島千佳子同様鬼塚に助けられた月島エリカ役を演じた林智香さん。 GTO 出演以降も世にも奇妙な物語やストロベリーオンザショートケーキなど女優として活動しており、2005年頃まで芸能活動を続けていたようですが、現在は一般人として生活している可能性が高いです。いかがでしたか？現在でも根強い人気にある反町隆史版の GTO、 26年ぶりとなるスペシャルドラマ GTO リバイバルも楽しみです。もしかすると生徒として出演していた方の特別出演のような熱い展開も期待できますね。最後までご覧いただきありがとうございました。